こんにちは、こんばんは。ミルクココアです。今回の動画はトレ品紹介をさせていただきます。はい、今回トレしていただいたのは、ういななみ様です。今回もトレをしていただきありがとうございます。ういさんのね、このかわいいくまさんの封筒に、ういさんのサインの横にはいつもパンダさんがいるんですけど、今回のパンダさんはクレヨンを抱っこして、すごいかわいいです。毎回楽しみなんですけど。ありがとうございます。そしてですね、今回は封の方ですね、こちらエアメールの、とってもおしゃれなテープを貼ってくださいました。ありがとうございます。ではですね、早速こちらの、中を開けましたら、こちらの本当にいつも素敵なんですけど、大好きなリボンをつけていただいたこちらの、とっても可愛い封筒に、作って入れていただきました。すごい好きなトーンの絵柄の、くまちゃん可愛いです。可愛い。すごい色が合ってますよね、リボンと。おしゃれですよね。こちらも、宝物にさせていただきます。ありがとうございます。で、こちらにですね、かわいい。メインとお手紙とおまけです。という風に、書いていただいて、封の方もですね、レトロな、くまちゃんのシールを貼っていただきました。こちらもありがとうございます。こちらに、すごい可愛くて、もうすごいもうこれだけでも本当に嬉しいんですけど、今回はですね、また軽トレさせていただいたんですけれども、まずお手紙の方を、紹介させていただきます。こちらのですね、封筒に楽譜の、おしゃれな袋を作っていただいて、こちらに、お手紙を入れていただいてました。こちらのですね、こちらの、レイジ先輩のものは持っていないので、すごい嬉しかったです。かわいい。こちらにお手紙を2枚書いていただいてますので、こちら早速読ませていただきます。ココアさんへ、いつもトレをしてくださりありがとうございます。今回はアムネシアパシャコレのお届けになります。パシャコレはどの絵柄も素敵ですよね。じっくり見てください。おまけは少しだけですが、よかったら受け取ってください。トーマも気にせず受け取ってください。またトレなどしていただけると嬉しいです。急に寒くなってきましたので、お体に気をつけてください。ではまた DM の方でもお時間があるときにお話ししてください。それではまた、ういななみより。ということで、お手紙ありがとうございます。今回はね、アムネシアの、パシャコレの、しんくんを、お譲りしていただきました。ういさんのね、動画いつも見てるんですけれども、ちょうど私もパシャコレを欲しいなって思ってたんですけど、まだ買ってなくて、そしたらね、しんくんの、レアのものをね、お譲りしていただけるということだったので、もうすぐにツイッターの方から、ご連絡させていただきました。ここにお手紙をちょっとね、今回もうクリスマスの、仕様でメモを立たせていただきますね。でですね、メインの方がですね、こちらの、トランプ柄のマステで、綺麗にしていただいた台紙に、こういう風にね、取れるようにしていただいて、こちらに入れていただきました。いつもきっちりした梱包で、しかも可愛くて、本当に嬉しいです。ありがとうございます。
そしてですね、こちらの袋も綺麗な状態でつけていただいてます。これ自分で買ってないので、こういうなんか外のパッケージとか綺麗についてると本当に嬉しいですよね。ありがとうございます。そしてですね、メインになります。しんくんのこちらパサコレのレアのものなんですよね。もうすごい素敵なイラストで、ちょっとこちらもコメントが入っていたりするんですけど、本当にかっこいいし綺麗だし、もうこういうカードとかすごい好きなので、もう見ているだけで幸せになりますね。これ一枚一枚ちゃんとスリーブに入れてくださっているので、もう本当にこのまま保存できる状態で送っていただいているのですごく嬉しいですね。あれ、ピントが大丈夫かな。ではこちらと、一緒にですね、右京さんのサンタさんもすごい素敵だなと思ったので、こちらも一緒に譲っていただきました。右京さんサンタさん素敵ですね。もうこのイラストもすごい好きなので嬉しいです。ありがとうございます。もうなんかね、クリスマスの飾りの中にこの右京さんも飾ったら素敵かなと思って、そしてですね、お手紙にありましたトーマのおまけっていうのがですね、なんとこちらのケントさんとトーマの写ったもの、こちらをなんとおまけでつけてくださいました。ありがとうございます。かっこいいいいんですかね、これいただいてしまって。すごい嬉しいです、これ。かっこいい。ふいさん、ありがとうございます。こちらも大切に、飾らせていただきます。こちらに。そしてですね、またびっくりするおまけがもう一つついていまして、こちらのプチプチに入れて梱包してくださってます。このマステもすごい可愛いんですよね。ハチさんのありがとうございます。こちらに入っていたのがなんとレンさんですすごいびっくりしました。私これまだ一回も回してなくて持ってなくて、しかもレンさんの譲っていただけるなんて本当に嬉しいです。もうやばいですねこれ本当にありがとうございます。すごい大切にします。すごい嬉しいレンさんがいただけるなんてまさか思っていなかったので、すごく豪華なおまけをつけていただいて、もう本当にありがとうございます。もうトレね、すごく久しぶりだったんですけど、ういさんとはいつもツイッターでお話ししたり、最近ポケットレターの交換とかもしてたので、なんか久しぶりな感じしなかったんですけど、こう改めてトレをしてみたら、もうこんなにそっか可愛いので来るんだったと思って私最近オークションとかツイッターの方の方とかとの取引だったので、結構しっかり梱包していただくんですけれども、シンプルな感じのパッケージが多かったので、すごい久しぶりにびっくりしましたね。ういさんにもお話ししたんですけど、ういさんのこのこちらのくまさんの封筒が、ポストに届いている日はちょうど他のオークションで譲っていただいたものが一緒に届く日だったんですね。3つか4つぐらいポストにいっぺんに入っていて、封筒が。でその中でもこのういさんのくまさんの封筒がもうひときわ輝いていてなんて話をね、ういさんともしてたんですけど、
もう本当に今回も感激でした。もうね、おまけも本当に豪華で、はい、私もちょっと、はい、またトレの機会がありましたら、はい、頑張ります。はい。では、今回は本当にありがとうございました。またトレしてください。はい。では、今回の動画は以上になります。ミルクココアでした。